岡山県ではこれからの成長産業を見据え、地域の企業が持つ優れた精密生産技術を結集した共同受注グループが立ち上がっています。今後大きな成長が見込まれる航空機関連分野の共同受注を目指すウィングウィン岡山、国内産業の発展が期待される次世代医療機器分野の受注を目指すメディカルネット岡山、食品をはじめ医薬品、半導体の製造装置などステンレス加工の共同受注を目指す津山ステンレスネット、いずれも企業の持つ技術力と産学官の研究開発力で優れた製品を提供しています。今後20年で3万2000機以上の需要が見込まれると言われている民間航空機、より高性能で環境を重視した新型機の開発や後継機の構想、国内初の民間ジェット旅客機の開発など、その話題には事欠きません。成長を続ける航空機需要に応えるため、ウイングイン岡山は他の地域に先駆け2004年に設立、およそ30社が活動を展開しています。岡山が得意とする大物の高精度加工技術を武器に、航空機部品の一貫生産受注を目指すウイングイン岡山、その原動力となっているのがチャレンジ精神と高い技術力です。我々が持っている加工と組み立ての技術、これをまあ航空分野に生かすことができればなという夢を持って取り組んでます。でそのためにまあ各種の技術交流会であるとか、国内外の航空メーカーの見学等も含めてですね、積極的にこういろんなところに勉強に行って、航空機部品は岡山へという評価をいただけるようにね、今努力しています。大物の精密加工を自在にこなす高精度なマシンも導入、参加企業それぞれが持つトップクラスの技術力を集結させることで高い品質の部品を供給、また強固な産学官連携で新しい技術の開発をフォローします。ウイングイン岡山は高精度加工技術とチャレンジ精神で世界の航空機産業に挑戦していきます。高齢化社会を迎え、先進医療技術や高度医療機器の開発が飛躍的に進む中、次世代医療機器産業の拠点を目指して設立されたのがメディカルネット岡山です。およそ20社が参加、医療系大学の集積が高く、医療環境が充実している岡山の地の利を生かし活動を進めています。岡山県の北部津山地域、このエリアのリーディング産業がステンレス加工、60社を超える企業が集積しています。津山ステンレスネットは機械加工、板金加工、溶接加工など各企業の持つ特徴を生かしながら共同受注を行っています。中でもパイプ穴の周囲を曲線的に立ち上げる技術バーリング加工や、缶の内面に液圧をかけ組成加工を行うバルジ加工といった高精度加工は、津山が世界に誇るステンレス加工技術として高い評価を受け、サニタリー分野、ハイテク分野、化学プラント分野で実績を上げています。また津山ステンレスネットではシステムエンジニアリングを駆使した新製品の開発にも積極的に取り組み、時代のニーズに合った加工技術を提案しています。共同受注で一番大事なことは、やっぱり高品質高品位の製品を作るということ、一社だけではどうにもならない点があります。そこを我々の技術補完という格好でステンレスネットというものを作りました。また我々が非常に重要視しているのは、技術をいかに継承していくかということ、各社のベテラン技術者が他社の社員にも技術指導するという格好で、人材育成ということに今力を入れております。技術補完と人材育成、この2本柱でやっぱり世界に通じる技術というものをこれからもどんどん開発していきたいなと思っております。結成以来、雇用数、出荷額はともに倍増、顧客のニーズに確実に応え、ステンレス加工基地としての地位を確かなものとしています。
岡山県の企業が得意とする精密加工技術、強固なネットワークで実現する高機能高品質製品の生産、岡山だからできる共同受注だからこそ可能になる、ミクロものづくり岡山の共同受注グループは高品質高付加価値製品の提供を目指します。